ヨネックスの進化したこのワイヤーワイヤーワイヤーカリカリ靴紐じゃない、はい、カリカリ私が名付けましたカリカリちゃんを紹介したいと思います。はい、これ2代目ですね。そうなんです、第2号です。モデルチェンジをします。はい、これいつ発売になるんですか。こちらは3月中旬ですね。もうすぐなんで、もうすぐですね、はい、しばしお待ちをというところ説明したいと思います。はい、まず1つ目このダイヤルですね。こちらのダイヤルの大きさが大きくなってます。直径が、はい、直径じゃないじゃん直径ね、直径です、はい、そうすることによって、うん、よりあの少ない力で回せるようになります。ちょっと聞いてください、この音。前よりもさらに気持ちよくなりました。もう iPod のあのクリクリと同じぐらい気持ちいいですね。これハマる人続出かと思います。かなり少ない力で、音がなんか変わったね。はい、ほんと楽に、より楽に回せるようになってます。でさらにこの重要なのがこのワイヤーなんですけれども、かなり前も聞かれました、このワイヤー大丈夫なんですか、切れないんですか、うん、とかいろいろ言われたんですけれども、聞かれましたね、うん、ほとんど何か例えばこうどっかに引っ掛けちゃってプツンっていうのはあったみたいなんですけど、うん、普通に使ってる中で切れるっていうのはまあなかったみたいですね。ないですね。だからやっぱりそれだけ強いワイヤーなんですけれども、うん、今回はさらによりしなやかな、しなやかなワイヤーに新しくしてますので、うん、ワイヤーも変わったんですか。ワイヤーも変わってます。実はしなやかです。しなやかで耐久性も、まあ、より強いものにしてますので、こう前はなんでしなやかにしたかというと、跡がついちゃってたんですね。一回ずっとこう履いてるとその形になってちょっとこうワイヤーが変形しちゃったりしてたので、それもよりしなやかにそういうのなくすようにということで、はい、もう柔らかくなるってことはフィット感も良くなりそうですよね。そうですね。でフィット感が良くなったポイントがまたこれからご説明したいんですけども、はい、あとこのパーツですね、うん、このパーツが今まで全部で 1,2,3,3つだったんです、うん、3つだったのを1つ増やしております。4つになってるんです。どのパーツが増えたの。このワイヤーたち、ワイヤーを、はい、通してるパーツが1段増えたんだ、はい、そうなんです。そうすることによってより細かな調節が可能になってます。そうだよね、増えれば、はい、そこでね、はい、しっかり締められるようになってます。締められる箇所が増えるってことだよね、はい。なのにこのパーツ一個一個は小型化しております。なるほど。より動いた時にこう邪魔しないようにとか、あとこう当たったりとかしないようにということで、その辺も新しく配慮されてるわけでございますね。であとは前は素材が人工のではなく天然の皮だったんですねえ牛さんです。あ、牛さんですね、牛さんの皮だったんですけれど、はい、今回は人工の皮になりました。人工比較になりました、はい、なぜ人工にしたかというと、うん、まあ、天然比較もすごく足なじみがいいっていうのもあったんですけれども、うんうん、やっぱり皆さん動かれるので通気性を求める方が、テニスシューズにはまあ通気性もっと良くなるといいなというお声もいただいたので、このメッシュをあちこち増やしております、うん、あ、確かにね、そうなんですよ。そうだね、なんでそこも新しくなってますね、うん、なるほど。こちらがじゃん、オムニクレータイプでございます。オムニクレどうです、こちらも白ベースで、なかなか、オムニクレって前も白ベースだった、前回前も白ですね、はい、今回も白です。だからまあパッと見あんまり変わってないのかなと思いきや、あちこちかなり進化してますので、あとは大前提にヨネックスの靴はパワークッションが入ってますから、これすごいですよ、はい、7メートルの高さからそのこの中に入ってるクッションですね、うん、このクッションの上に7メートルの高さから生卵を落としても、その半分のよいしょ、この銀じゃない灰色のこれですね、うん、あ、ここに入ってるんだっけパークションって。はい、このインソールと、あとこの見えないところでこの前の部分と後ろの部分とかかとの部分と入ってるんです。そうだね、この素材すごくてですね、ここに卵を落とすと割れずに跳ね返ると、うんうん、今日は生卵をおじさんで来たっていう、うん、来てないね、今日は売り切れでした、浦安は、はい、浦安売り切れでした。浦安の人は卵を好きみたいな、なるほど、はい、そうです、売り切れてたんですけど、あ、ぜひ今度新しいのと履き比べてどうでした。そうですね、あのダイヤルがすごく軽くてスムーズになったん で、 あとはここのなんていうんですかこれ、ワイヤー通してるパーツですね。そうですね、ワイヤーを通しているパーツが3つから4つになったんですね。3つから4つになったんで、なんか細かく締め付けの調整ができるような感じは受けました。なるほど。
うん、重さとかはあまり変わってないんですよね。そうですね、うん、あとまあ裏のソールのパターンは随分変わったような感じですね。そうなんです、新しくなってます、うん、インサイドと大きくアウトサイドで、インサイドが細かくてアウトサイドが少し粗くなって、うん、なんかすごくグリップしそうですよね。このままオムニでも全然いけそうだよね、うん、この一足でハードオムニこなせそうなソールパターンですね。もうでも完全にオムニはドットだったっけ。そうです、ポチポチしてます。でも新しくなってます。これ溝も深くなった。あ、そうなんですよ、今回発売してるシューズ、うん、ちょっと深くなってますね、うん、それだけ持ちがいいんだよね。そうですね、あと屈曲性も良くなりますね。ああ、なるほど、はい、うん、及川さん履き込んでますね。履き込んでますね。2年使ってまだ大丈夫、現役ですよ。あ、前回の音聞いてみましょう。と前回の音、はい、前回のボタン、はい、じゃあ入れるところから。あ、やっぱ硬いですね。なんかカタカタカタって感じですね、うん、カタカタカタ。新しい方は今回は、おー、あー、なんかすごく細かく、なんか機械っぽい、細かく動きますね。すっごいいい音ですね。あ、やっぱ違いますね。確かにそうだ、うん、そうだ、全然細かくなってる。ダイヤルもやっぱちょっとそうだね、これを比べると大きくなってるのが分かる。そうですね、うん、まあ、足やすいように大きい方がね、それはね、力も入りやすいし、か弱い人でも私のように、え、か弱くて もうカリカリできますか。そうですか、はい、あとはね、メッシュになってるんでね、ここのアッパーっていうんですかね、ここがメッシュになってるんで、今まではあの通気性っていう意味だと、うん、なんかすごくこれから夏にかけて、うん、あ、そうですね、通気性は嬉しいかもしれないですね。完了。5秒で履けました。はい、脱ぐときは、脱ぐときは引っ張って少し広げて脱ぐ。完了。5秒で履けて、はい、2秒で脱ぐ。これいいのは、あの、例えば試合なんかやってるときに、あの、ゲームを重ねることで少しずつ締めれるんですね。例えば締めて試合を始めて、うん、もう少し締めたいなっていう時あるじゃないですか、はいはいはい、でコートチェンジの時なんかにもう少しクリックリ、これをやって少しずつ締めていくんですよ。なるほど、なるほど、それがすごく調整しながらゲームをやってる時は便利ですね、うん、少しずつ締めていける、うん、ほんと微妙な、こういうのってやっぱり紐だとできないじゃないですか、うんうんうん、そうです、少しずつこう締めて、うん、自分のフィット感に合わせていく、やっぱり動いてると少しやっぱり全体的に緩くなってくるんで、サイドも少し締める。あ、そういうことですね。これを繰り返して、で最後にはプシュー、指をでプシューって、プシューは自分で言わないだろう、プシューっていうわけじゃないですかね、それは自分で言ってもらう。なるほど、ですからね、あの、履いたり脱いだり少しずつ細かく締めていくなんていうのはすごく便利です。で紐がない分すごくシンプルに見えますから、足元がすごくスタイリッシュには見えますね。